ラジオを聴きの皆さん、こんばんは。声ボンラジオのお時間です。今週も東京荒川区町屋スタジオよりお届けしております。今週はですね、なんと初めてのゲスト、初めてのゲストってラジオの初めてのゲストって意味じゃないですよ。ちょっと変わったゲスト、今までちょっとないテイストの方がゲストに来てくださいました。YouTube でですね、チャオくんゲームズっていう、YouTube チャンネルを運営しているチャオくんという方にですね、来ていただきました。チャオくん、はい、はじめまして。はどうも、はじめまして。このラジオ沖縄市全域、なおかつアプリで、まあ、全世界聞ける形になるんですが、はい、チャオくん誰に向けて発信しますか？いや、もちろん沖縄の皆さんはもちろん、まあ、全世界の皆さんに知ってほしいですね。全世界の皆さんに知ってほしい、はい。そんなチャオくんゲームズのね、運営者であるチャオくんなんですが、これはまあ、簡単に言うと YouTuber というカテゴリーになるんですか？そうですね。おーおーおー、 YouTuber ゲストで出たの初めてですよ。あ、そうなんですか。はい、今までね、です、うん、そうそう、どちらかというと女優だったりとか、うん、声優だったりとかね、はい、まあ、あとはあの映画監督だったりとか、はい、まあ、そういう人たちにゲストで出てもらったんですけどね、はい、まあ、YouTuber についにね、この声ボンチャンネル、声ボンラジオも、侵される時が来たかと、はい、という形なんですが、チャオくん、ゲーム配信ということでいいんですか、今 YouTube でやってるのは。そうですね、僕はメインで、うん、任天堂スイッチって今すごい人気だと思うんですけど、はいはいはい、そういう系統の、ま、ポケモンだったり、うん、はい、マリオカートだったり、はい、ま、集まれ動物の森って今、はい、一番熱いと思うんですけど、はいはい、そういったゲームの実況をしながら、うんうん、ま、僕過去にディズニーとかで働いてたこともあるんですけど、はいはい、そういった時の話であったり、はい、ま、おすすめの美味しかったレストランであったり、うん、時事ネタだったり、うん、そういったのをゲームをプレイしながら、うんうん、ま、解説も交えて話していってるっていう形ですね。うん、ゲームをしている中で自分の、まあ、明かせられるプライベートは明かすみたいな。そうです。それは どうなんですか、その視聴者というか、反応あるんですか？反応ありますね。おうおう、やっぱりディズニーの話とかは、うん、まあ、感動ありだったり、はいはい、まあ、ゲームで失敗すると、まあ、笑いありだったり、はい、もちろん僕モノマネとかもやったりするので。モノマネ、はい、おう、そういったのは結構反響がありますね。そうなんだ。ゲーム中に全然関係ないキャラクターのモノマネするの？いや、もちろん、うん、そのキャラクターに似たものが出てきたり、うん、そう、あのマリオカートの中でも、マリオカート、はい、はい、あの、うん、ディズニーのキャラクターだったりそういうのが出てきたりするんですよ。マリオカートにディズニーのキャラクター出てくるってことは、出てくるんですよ。それはマリオカートとディズニーがコラボしてないと絶対できないですよね。間違いないですね。ディズニー著作権うるさいじゃないですか、すごい、はいはい、ね、例えば何が出てくるんですか？似て非なるものだと思うんですけど、あのアナ雪、はいはいはい、どうかりますかね。ああ、はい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 、はい、のオラフっていう、うん、あの雪だるまのキャラクターがいるんですけど、はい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 、いいですか一発で。どうぞ。マグマオラフっていう、うん、わかります？わかる。全然わかんないです。いや、わかる人ではわかるでしょうね。はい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 、わかる人ではわかるでしょ。いや、人気のキャラクターなんですよ、これが。人気のキャラクターなんですね。うん、あ、それをやるんだ、ゲーム中に。そうやったいろんなキャラクターが出てくるんで、うんうん、もちろん動物の森のキャラクターとかも、はい、マリオカートの中に登場したりするんですよ。はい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 、はい。他のスプラトゥーンっていうイカのゲームがあるんですけど、うんうんうん、そういったのもマリオの世界に出てきたりするんで、うん、まあ、時たまそのモノマネをしたりだとか、はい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 、はい、そういったことをやってますね。なるほど。その今始められたのがチャオくんゲームズは、解説はいつからですか？ちょうど3ヶ月ぐらいですね。あ、3ヶ月、はい、お、始めようと思ったきっかけというのはあるんですか？これは結構共感してくださる方もいらっしゃるとは思うんですけど、うん、まあ、結構今自粛っていうのがすごい世間の中であるじゃないですか、はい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 、僕自身ちっちゃい頃は結構ゲームをして、うん、あの好きだったんですけど、はい、大人になったら結構スマホでゲームするようになっちゃって、うん、あんまりしなくなったんですよ、テレビゲームっていうのが。あ、そうですね。でも、うん、この自粛に入って、まあ、再発といいますか、うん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 、あの流行りに乗って、うん、任天堂スイッチを買って、はい、あ、これは面白いぞと、おお、それを、まあ、今からでも始めた人にも、うん、まあ、
ポケモンとかだと世界対戦っていうのを今僕はやってるので、世界ランキングとか目指してるんですよ。なんで今から始める人でもこうやってやっていけばできるよっていうのをお伝えしたいなと思って始めたっていう感じですね。ちなみに、はい、あの任天堂スイッチって僕ねちょっと素人的にちょっと分かってないんですけど、はいはい、あれって PSP みたいな形じゃないですか、なんか形がなんかちっちゃくないですか。それは2パターンあって、うんうん、テレビでできるやつと持ち運びできるやつの2種類あるんですよ。え、任天堂スイッチっていう名前で2種類あるんだ。そうです、スイッチっていうのがテレビにつなげてできて、うんうん、スイッチライトっていうのが持ち運びしながらできるんですよ。あ、じゃあ基本じゃあ任天堂スイッチは基本的にはテレビゲームの概念でいいわけですか。テレビゲームの概念でいいと思います。ああ、でスイッチなんだっけ、ライト、ライトですね。ライトが持ち運びができて PSP みたいな感じになるということですね。そうですそうですそうです。ああ、で基本的にはチャオくんは、はい、その普通のあれですか、スイッチでやってる。スイッチでやってます。その録画配信方法みたいなやつですかね。オープンにできるんですか。あ、オープンに大丈夫です、はい、一応テレビで僕は、うん、あの結構ゲーム配信の方ってパソコンでゲームをして、うん、パソコンの画面を録画してる方が多いんですけど、僕はまあ昔からやっぱりテレビは離れてみようじゃないですけど、うんうんうん、なんでテレビ画面でやって、うん、結構離れて、うん、ベッドに座って、うん、プレイしながらそれをパソコンにデータを送って録画してます、うん、パソコンにデータを送る。はい、送るというのは、ね、ん？どうやって送ってるんですかそれ。一応ちょっと専門用語にはなっちゃうんですけど、ゲームキャプチャーって言われる、まあ、キャプチャーっていう録画機能の、はい、ありますね、はい、アダプターみたいなものを間にかませてますね、うん、テレビとパソコンの間に1台置いて、はい、ほうほう、それによってパソコンに画像を送って、うん、そのパソコンの画面を録画してる感じです。ほう、あ、なるほど。あー、ってことは、スイッチでやっているやったものを一回録画はスイッチでやるわけですか。テレビで画面を映しながらパソコンでも画面表示はされてるんですよ。あ、じゃあ同時進行で録画してる。同時進行で録画してる感じですね。あー、わかりましたわかりました。あの動画キャプチャーですね。わ、はい、かりました。テレビとだから HDMI でしたっけ。そうですね、ケーブルをつないパソコンをつないであって、はい、それでパソコン自体でその画面を録画するという機能がありますよね、はいはいはい、あれを動画にするっていう、それを機能を使ってるってことですか。そういうことです、そういうことです。なるほど。画質落ちないですか。画質はもう完全にパソコンのスペックによってしまうんで、うん、そこまで問題はないかなと思ってますね。あ、なるほどなるほど、はい、ほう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 。チャオくんは結構あれなんですか、パソコンは詳しい方ですか。パソコンも完全に自粛で配信を始めようと思ってから、うんうん、YouTube で検索して一からやったタイプですね、うん、おお、じゃあこの3ヶ月で急にアップデートしてるタイプだ。そうです。おお、動画編集からもう何から何まで、はいはい、道具を揃えるのも全て YouTube を見て勉強して、あ、はい、他の YouTuber さんが、ね、うんうん、まあ、使ってる機材を同じものを仕入れてきてって感じですね、うん、なるほど。ちなみにそのチャオくんが、今動画編集で使っているソフトとかってのオープンにできるんですか。あ、大丈夫です。あの、はい、Mac のファイナルカットっていう、はい、ファイナルカット使ってるんだ。そうなんです。おお、ファイナルカットは僕ね持ってたんですけど一回も使ったことなくて。あ、そうなんですね。あの Adobe、 僕はね Adobe のプレミアを使ってるんですけれども、はいはいはい、それをファイナルカットにした理由ってのはあるんですか。昔から僕 Mac ユーザーで結構、なるほど、もともと Windows 系がなかったんですよね。クリエイター色強いんだマインドが。そうですね、なんか画質の面とか、うんうん、そういった面で割と Mac を動作環境っていう、はい、まあ、いわゆるちょっと難しい部分にはなっちゃうんですけど、それで Mac を選択してた感じなんで。なるほどですね。まあまあ基本的にはね切った張ったの世界なんで、はいはい、まあ慣れちゃえばどれでもね、応用は効くとは思うんですけど。そうですね。あ、なるほど。ファイナルカットプロを使ってる人ってなんかちょっと久々に会ったかもしれない。そうですか。じゃあこれからとりあえずですね、映画の
コーナーがですね、このラジオ毎週ありまして、はい、女優小野入というのがですね、我々の所属の女優でいるんですね。もともとハリウッドでちょっと活動してた子なんですけれども、はい、その子が毎週映画を紹介するというコーナーがありますので、一旦ねここでちょっとお話切らせていただいて、終わった後にまたちょっとゆっくりチャオくんのお話聞きたいと思います。わかりました、はい、声本ラジオ聴きの皆さんこんばんは。小野入の映画の話をしましょうよのお時間です。とうとう鑑賞しました。本日お話しするのは韓国映画ムン・ヒョンソン監督の花奇跡の46日間です。韓国映画の邦画タイトルってなんか気になるんですよね。私は韓国語はからっきしなのですが、いつも映画のタイトルで参考にさせてもらうのは英語の映画タイトルです。英語のタイトルはオリジナルに忠実なものが多いように思うんですよね。英語のタイトルは現代と同じタイトルでしたので、そちらもご紹介いたします。コリアです。映画って勉強になりますし、知識になりますし、発見もあります。また映画から題材を訴えかけ、人々に問題意識を投げかけ、法律が制定されるようなケースもあります。しかし、そもそもは映画は娯楽ですよね。私の場合は、取り組んでいるお芝居や役の参考に映画作品を鑑賞することが多いです。しかし、ラジオのために何か時代背景にそぐうものを、またゲストを迎えるにあたって、1ヶ月単位で最終的に核になる作品をご紹介するための準備として、幅広くジャンルをご紹介していくように練ってみたりと計算しながら映画を選択することも多いです。そして圧倒的に多いのは、ただ単にエンターテインメントとして見たいと思った作品を鑑賞する、これに限ります。さて、本日ご紹介するムン・ヒョンソン監督の花奇跡の46日間、こちらを鑑賞するまでに実話を元にしていること、2時間を超える作品であること、鑑賞する側としてもちょっと身構えるんですよね。こんな心持ちで私はこの映画を鑑賞して失礼に値しないだろうかなど考えてしまって、あとは 120% 作品を楽しむのに万全な状態であるかどうかは結構考えるところです。そして満を持して花奇跡の46日間に取り掛かりました。もうべらぼうにブラボーな映画なのでね、ぜひ皆様にも触れていただけたらいいなと思います。物語は世界卓球選手権で韓国と北朝鮮が結成した史上初の南北統一チームの実話を映画化。1991年、韓国ではスター選手ヒョン・ジョンファの活躍で卓球ブームが巻き起こっていたが、強豪中国を倒すことができずにいた。そんな折、日本で開催される世界選手権を前に、韓国と北朝鮮による統一チーム、コリアが結成される。しかし、選手たちはライフスタイルや練習方法の違いにいがみ合うばかりで、鑑賞しながらキャスティングの魅力が素晴らしいなぁと思いました。日本で開催される世界選手権、韓国人、北朝鮮人、中国人、日本人、あいうえお順で紹介させていただきましたが、この国々の人ならば、そのキャスティングにいろいろ思うところがあるのではないかなと思います。ちなみに私的に客観的に解説しますと、中国人は中国人らしく、日本人は凡庸で、北朝鮮は個性的、韓国人は美人。今回は意図的に順序不同にさせていただきました。こういうキャスティングだなぁと感じました。面白いでしょ？そういった雰囲気をメイクでも醸し出していると思うんですよね。他の国々の
アジアに馴染みのない方にどのように映るのかが気になります。人種間の違いを伝えるのは相当難しいと思うんですよね。私この北朝鮮のリ・プニ役のペ・ドゥナさんが大好きなんですよね。ペ・ドゥナさんはじめ北朝鮮チーム、監督も含め素晴らしかったです。そしてもちろん韓国人チームも。ここでムン・ヒョンソン監督の花、奇跡の46日間で描かれている1991年日本で開催された卓球の世界選手権で掲げられた統一旗についての世界的歴史的背景のお話もしましょう。統一旗は朝鮮半島の南北両国がスポーツを通じた交流を進める過程で誕生した。朝鮮と同様の分断国家であるドイツが1956年のコルチナ・ダンペッツオオリンピックから東西ドイツの統一選手団を派遣し始めた。これに触発された両国は1964年の東京オリンピックにおいて単一チームを構成するため、1963年にスイスのローザンヌで南北体育会談を開催し、統一選手団の団旗と団歌の制定を目指して議論した。しかし最終的には単一チームの構成につながらなかった。その後両国は第35回世界卓球選手権、1979年ロサンゼルスオリンピック、1984年およびソウルオリンピック1988年の際にも、南北両国は単一チーム構成のための南北体育会談を開催したが、成果はなかった。このような流れを受け、南北両国は1990年の北京アジア競技大会で単一チームを構成すべく、1989年に再び南北体育会談を開いたが、その際に団旗制定問題が議論となった。そのため南北両国は折衷を繰り返した末、白地の中央に空色の朝鮮半島地図を描いた旗を正式な単一旗として制定することを決定し、朝鮮半島旗、統一旗を応援旗として使うこととなった。統一旗は定まったものの、北京アジア大会では単一チームの構成には失敗した。1991年に日本千葉県で開催された第41回世界卓球選手権において、国際卓球連盟会長、当時荻村一郎の働きかけで、韓国と北朝鮮の代表が統一コリアチームを結成したため、その際にコリア代表旗として初めて公式に掲揚された。その後は南北関係の影響から統一旗は公式に掲揚される機会に恵まれなかった。しかし2000年6月の南北首脳会談で南北共同宣言が発表されたのを契機とし、同年9月のシドニーオリンピック開会式で韓国と北朝鮮の選手団が共同入場を行った際に再び掲揚されて国際的な注目を集めた。以来統一旗はスポーツ大会などで韓国、北朝鮮両代表団がコリアチームとして共同活動を行う際に掲げられるほか、両代表を応援する際などにも頻繁に使用されるようになっている。ウィキペディアに記載されていたお話ですが、これだけで映画になりそうですよね。そしてこういった背景があるからこそ、ムン・ヒョンソン監督の花、奇跡の46日間に宿る当時の方々の記憶が伝わってくるように感じます。さらにこの映画、余すところなく楽しんでもらいたいので、もしできれば鑑賞前に韓国と北朝鮮の関係性を知ってから見た方が一人一人の関係性が身に染みるので、まずは韓国ドラマ愛の不時着を見てほしいです。そして一息ついて少し熱が収まった頃に花、奇跡の46日間を投入。はい、最高の流れですね。
でもね、ご安心ください。何も知らなくても、もちろん卓球のこと、ルールなどわからなくても、ついつい興奮して決まるたびに片手で上げて、やったぜ！ポーズをとっていたのは他ではない私、小野ゆりです。こんな小野ゆりでもエンディングではもうしゃくり上げて泣いてました。ムンヒョンソン監督の花、奇跡の46。はい、というわけで映画小野ゆりの話をしましょうよのコーナーでした。チャオくん、はい、映画とか見ます？見ますね、かなり見ます。お、かなり見るんだ。はい。ほう、どっちだ、洋画邦画どっちが多いとかありますか？基本的には洋画ですね。おお、あ、そうなんだ。ただちょっと癖があって。癖ありそうだもんねそうですか？癖しかなさそうだもん。いえ、僕映画は家タイプなんですよ。あ、映画館行かないタイプ。そうです。じゃあ最初からソーシャルディスタンスじゃん。そうなんです。あ、もうかなりの DVD たちがこう家には陳列されてるんですけど。おお、じゃあ今そのオンラインのオンデマンド配信あるじゃないですか。はい。Netflix とかそういうのが始まる前から結構もうあれさ、伝えやレンタルとかも購入とかも多い方だったんですか？基本購入してますね。購入派なんだ。はい。それな、どういうマインドなの？いや、持っておきたいんですよね、やっぱり。それはちょっとなんか心理テストが必要な。心理テストいや、ほらやっぱり心理があるじゃないですか、はい、やっぱり借りて一回見たらもうそれでいいじゃんっていう人と、はい、例えば買うって僕の心理で言うと、はい、映画館で見て、すごく良かったと、はい、それでやっぱり欲しくなって買ったっていうのがあるんですよ実際。なるほど。ね、セッションっていう映画なんですけど、はい、聞いたことあります？セッションないですね。あ、本当ですか。あのララランドって映画あるじゃないですか。はい、ありますね。あの監督が、はい、あの出世するあのララランドを作るきっかけになった前の作品なんですよ。へー。あのめちゃくちゃ面白いですよ。ぜひ見てほしい。あの、なんだったら今日 DVD お貸ししますよ。あ、見ます。あるんで、はい、あのセッションがあって、これもともと短編だったんですよ、はい、でこれが予算が増えて長編になってアメリカで賞を取りまくったんですね、うん、でララランドの予算が出たんですよ。予算というかララランドの木作るまでに出世したんですよ。わ、それすごい話ですね。そのきっかけになった作品で、むちゃくちゃ面白いです。まあ僕が言う、むちゃくちゃって言っちゃうと、はい、これむちゃくちゃうまいから食ってみろみたいな感じになっちゃって、すごいちょっと敷居上げちゃってますけど、まあ僕あの買ってますからね DVD 実際に。いや、それあの、うん、僕が DVD を買う理由がそれです、うん、実は。見てから、映画でも映画館で見ないんでしょ？見て、あ、見るは見る。面白いのを、うんうん、やっぱ友達が来たりとか、はいはい、話になった時におすすめできる、あ、そうそうそう、その共有できるって意味で DVD を持ってたいっていうのがあるんですよね。あ、それはありますね、はい、やっぱりなんかレンタルで借りてきて、じゃあ借りてみなよってのは、多分ハードル高いと思うんですよね。そうですね、はい、っていうのがあって、まあ、一緒に見たいじゃないですけど、うん、一緒に共有感は強いんで、だそういったやっぱゲーム実況の中でもそういう話したりするんですよね、うん、この映画面白かったっていう。あ、なるほどね、うん、はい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 。じゃあそうか、もうかなりの DVD を所有してるんですか？そうですね、なかなか何棚もっていう感じで。すごいな。あるんですよね。じゃああんまり今でも Netflix とか見ない方ですか？一応あの会員にはなってるんですけど、ちなみにオンデマンド配信で今いっぱい出てますよね、はいはい、Hulu だとか、はい、Netflix、Unext とか Paravi とかありますけど、はい、Netflix だけですか？ Amazon プライムも？ Amazon プライムも入ってますね。あ、まあ基本的には Amazon プライムと Netflix があれば、まあね、よっぽど時間が暇な人じゃなければそうです、ね、こと足りるはずなんですけど、はい、Amazon プライムはもう結構一択しかなくて、うん、はい、あのダウンタウンの松本人志さんが、はい、あのやってるフリーズっていう、何されても動くなっていうやつがどうしても見たくて、はい、僕もドハマりっすねあれは、はい、それでもうやばい、それでプライム入りました。入っちゃった、はい、いやでもプライムは基本的にもう僕はアマゾネスなんで、はい、アマゾンで買い物をもう基本的には月に相当するんですよ。ほうほうほう。なんでプライム入らないとまあ損なんで、うんうん、でそれで入ってる中で見れるからやっぱりすごい美味しいなっていうのがやっぱあるし、そこは利点ですよね。利点で月500円じゃないですか、はいはい、でなおかつ音とかも結構いいんで、うん、でねフリーツとかああいう面白いのがあったりとかね、あのバチェラーとかもあるじゃないですか、はいはい、それでフリーツは正直僕ね、あのドキュメンタルを見ないんですよ。あ、そうなんですか。ドキュメンタルに面白みが全く感じなくて、はいはい、なんかあの長々しいのが嫌なんですよね多分ね僕はね。あ、なるほど、シリーズ化されちゃうとって感じなんですか。ともあるし、なんかあのお互いの駆け引きずっとしてるじゃないですか、はい、あれを見るの好きなんでしょうねみんなね。
なんかその笑かそうとするんでしょあれって。はいはい、そうです、もちろんです。であれ途中から見てもいまいち分かんないというか、なんだろうな、なんかね、それでまあ全員が全員僕の好きな芸人でもないみたいなとこもあって、はいはいはい、なんか見てたくないんですよ、はい、なんか。なるほど、その気持ちはちょっとわかります。やっぱその笑ってはいけないにしても僕最初からやっぱ見たいタイプなんですよ。もう古いのから見てからみたいな、飛ばしたら見たくないっていう、それはちょっとわかります。そうですね、そういう感じもあるかもしれない。だから、なんかまあ見るんだったら一番最初からと思うんですけど、うん、なんかねエヴァンゲリオンを見切れない時と一緒なんですよ僕のマインドで言うと。ほう、エヴァンゲリオンも僕見切れなかったみたいなとこあって、はいはい、なんだろう、まあだからフリーツの場合は逆に言ったらもう一気見しちゃったんですよね。今シーズン2まで行きましたよね。そうですね、シーズン2ももうめちゃくちゃ面白くなってて、いやもう一気見でしたね僕も。これは見るしかないですね。あ、見てないですか。まだ見てないんですよ。あ、じゃあよかった、ネタバレしなくてよかった、はい、名前はよく聞くんですけどね。もうフリーツはちょっとシーズン2の方が1より面白かったですね正直。そうなんですね。うん、最近爆上げで笑うのって多分フリーツぐらいじゃないかな、爆上げで笑ったのは。おお、うん、それは僕のチャンネルで笑ってほしいところなんですけどね。え、そんなに笑わしてくれんのチャオくんって。いや笑うところもありますねやっぱり。あ、そうなの。はい、やっぱりお子さんとかからも、うんうん、あの感想のメールとかいただくんですけど。メール来るの。メール来ますね。見ましたみたいな感じで。やっぱマリオカートで甲羅がぶつけられてひっくり返ると、うん、もうそれはもう大笑いと。あ、それさあの人の不幸はってやつですか。いやてかギャグっていうかそれさ子供向けじゃんどっちかっつったら、うん、もうそれで騒ぐともう盛り上がっちゃいますからね、うん、ああなるほどね、はい、ああそうかそうかそうか。でもまあなんか順調にあれなんですか、3ヶ月やってるっていうことなんですけど、はい、順調に登録者数は伸びてる感じですか、再生数とか。そうですね、今、うん、結構やっぱり始められる方ってすごい多いみたいなんですけど、うん、順当に伸びてる方ではあるみたいです。なるほど、始めるってのはそのゲーム実況を始める人が多いんですか。 YouTube 自体を始める人はすごいやっぱこのコロナの影響っていうんですか、うんうん、で多いみたいなんですよね。なるほど、なるほど。僕も実際、うん、やっぱあのコロナで仕事がなくなってしまって、うん、おほ、そのゴールデンウィークの時にちょうどなくなったんですよ。おほ、これはどうしようと思って。なるほどなるほど。え、なんかそういう時に、はい、この YouTuber という選択肢以外の選択はあったんですか。選択はなかなか家でできることっていうのに限られちゃったんで、あ、なかなか難しかったんですよね。そうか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 、はい、そうか、別に外で、まあ、出ては出られるんだったら出てもいいけど、はいはい、出れないもんね、仕事としてね。リモートワーク限定だもんね。そこなんですよ。あ、その時に在宅ワークでできるクリエイティブな例えばスキルも、まあ、あんまりその当時は持ってなくてとか。持ってなかったですね。あ、なるほど、はい、そうかそうか。じゃあそれで YouTuber を選ばざるなく選ぶしかなかったみたいなとこもある。若干そう言っちゃそうかもしれないですね。あ、なるほど、うん、じゃあもし外に出れたとしてたら全然そのあれなんですか、はい、まあそもそも仕事もなくなってないし、はいはいはい、まあもし YouTuber やるにしても、うん、ゲーム実況じゃない可能性もあったってことですか。そうですね、もともとはそういった、うんうん、あの一般の方みたいに企画系とか大食い企画とか1万円企画とか、はい、そういったのやりたかったんですよ。まあ僕さっき話したと思うんですけど、うんうん、ちょっとディズニーで働いてたことがあったんで、うん、やっぱディズニーランドの中で企画をやったり、うん、そういったものもやりたかったんですよね。結構アクティブですね。アクティブっちゃアクティブだと思います。お、ディズニーで働いてたというのは、はい、ちなみに、いろんなお仕事あると思うんですけど、はいはい、アトラクション担当だったりスイーパーだったり、まあ、あのキャストだったりとかあると思うんですけど、はい、どういう感じのことやってたんですかね。一応ですね、うん、未開のジャングルを船に乗って、はい、まあ、案内するという船長をやってましたね。やってたんですか、はい、あの打つやつかバーンって。そうですそうです、カバが出てきて、はい、思わず銃を放ってしまうっていう。ああ、なるほど、道理で声が通るわけだ。はい、はい、ジャングルクルーズっていうアトラクションなんですけど。お、やってたんですか。はい、それの船長をやってましたね。それは何年ぐらいやってたんですか。あ、もう学生時代なんで、おうおう、そこまで長くはなかったんですけど。学生時代ででも船長になれるんだ。
なれるんです。おアルバイトなんですけど、船舶免許と、まあ、ゴリラ顔があれば大体もできるんですよね。だから船舶免許いるんだ。逆にいらないですけどねゴリラ顔、ゴリラ顔、ゴリラ顔もいらないんですけど、いやいやいや、まあ、ジャングルなんでね。あ、まあ、それシャオ君の顔がゴリラ顔っていう公表しちゃったみたいなとこありますけど、いやもうそれはつかみのネタで、はい、やっぱディズニーではおなじみなので、はい、あそうなんです。あ、はい、そうかそうかそうか、迷子の方かゴリラ顔の方ができるんですよ。あ、そうなんですね、はい、なるほどなるほど。あ、それは何、ディズニーランドに行くと実際そう言われるんだ。言われますね。あ、そうなんだ、はい。あ、そうだ、あのディズニーで言うと、はい、あれあるじゃないですか、あのファインディングニモのあの亀の、クラッシュですかね、クラッシュの、はい、タートルトークっていうアトラクションですね。そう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 、あれすごいですよね。すごいですね、あれ僕やりたかったんですよ。あれあったんですか。はい、一応、うんうん、ディズニーで面接した時に希望は出せるんですけど、その時当時はそんなに有名じゃなくて、僕はジャングルクルーズの方がちょっと人気が高かったんで、そっちに行ってしまったんですけど、ジャングルクルーズってそんな人気高いんだ。めちゃくちゃやっぱ男性の中では人気ですね。あ、そうなんだ。ああ、その役、あれね、働く側としてね。そうですそうです。ああ、なるほどなるほど。客側としてってのは普通だなと思ってたんですけど、そんな人気あったっけなって思ったんですけど、あ、働く側としてはね。働く側としてはやっぱ人気ですね。どうなんですか。まあ言うなればお芝居の世界じゃないですか。あれって一つの演じるわけでしょ。そうですね。あれを演じ続けるっていうのはどうなんですか。こう継続というか、こうマインド的にはどうなんですか。あ。ひたすらに楽しいですね。え、だって同じことの繰り返しな部分ありません。まあそれは結構お客さんによっても変わってくるんで、あ、ちょっと違うんだ、反応によってっていう感じですね。あ、やっぱそこを微妙に違うところを楽しめる。そうです、もうやっぱ突っ込みたくなるようなお客さんがいっぱい来るんですよ。あ、そうなんだ。はい、もうゾウさんの説明してるのにママゴリラみたいな。あ、でそこがママがなだめてくれればいいのに、うんうんうん、あら本当ね、あなた見てゴリラって、うん、いやいやお母さんと、はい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 、話は聞いてくださいみたいな、ね、なるほどねまあ人それぞれ面白さがやっぱりあるので。あ、なるほど。飽きないですね。あ、なるほどね。じゃあ基本的にチャオくんはあれなんだ、あの人好きなんですね。人間好きなんですね。人好きではあるかもしれないです。人のやっぱりこういろいろなこうリアクション、シチュエーションがこう見るの好きなんですね。そうですね、一緒に楽しみたいというか、あ、まあ、笑わせることも好きですし。ああ、いいですね、はい。まあ、それはもうフレンドリー感というかね、あのそれがこのやっぱり YouTube チャンネルの方にもやっぱり発揮されてるっていうのはあるんでしょうね、はい。そうかもしれないです、うん、意外とお茶目だねとは言われますね。なるほど。男女比とかは分かってるんですか。一応まだ3ヶ月ぐらいなんで、うんうんうん、正式な数ではないかもしれないんですけど、うんうん、結構女性がやっぱり多いですね。声だな。声とやっぱ性格のおっとりした感じというか、なんかおっとりというか、なんかあれ優しい感じありますもんね。あ、ゲーム配信にしては割と穏やかって言われます。うんうん、穏やか、はい、うん。多分荒野行動とかのあれだともっと激しいでしょう。そうですね、なんか発狂してる方とかもいらっしゃるみたいなんで、うんうんうん、僕は割とゆったりと緩やかに穏やかにやってますね、うん、YouTube の始めるときに、うんうん、実は YouTube ってテレビと違って早口で喋った方がいいよっていうサイトがあったんですよ。やっぱり情報をギュッと詰め込みたいっていう、うんうん、でもまあ皆さんに僕は聞いてもらいたいんで、うん、あえて結構ゆっくりめに喋ってたりします。はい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 、はい、うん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 。まあでも喋る、あ、どうなんですかね、そのゲームでね、まず見てるだけで声入ってなくても、はい、まあ見れる人は見れますからね。そうですね、うん、でもやっぱり全然違ってきちゃうと思います、うん、やっぱり YouTuber これあるあるなんですけど、はいはい、黙ってゲームをプレイしてる方がうまいんですよ、うん、あ、やっぱ喋りながら、はい、何かの雑学とかを喋りながらプレイしてるんで、うん、割とおろそかになっちゃったりはするんですけど、うんうん、それでもやっぱ味は見てみると違いますね。ただうまいだけよりは、うん、何かしらあった方がいいなってのは編集してる時に感じました、うん、あ、
まあでもなんかあれでしょうね、あの一緒にいる感があるのかもしれないですよね。あ、結構投げかけることもありますね。どうですか、うん、とか、これ分かりますかとか。はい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 、はい、そういったのも結構中に入れてったりはしてますね。なるほどね。まあやっぱりあれなんでしょうね、やっぱなんていうんですか、そのまあ時代というか、はいはい、やっぱりこう、まあスマホとかを持ってる人ってっていうの多いわけじゃないですか。はい、ね、多いですね、うん、これはもう正直な話、貧乏な人でも、うん、まあ本当に幼い子でも結構持ってることは多いので、うん、まあ、一人孤独な人っていうのは想像を超えるぐらい多いんじゃないかなっていうのは思うんですけどね。そうですね、うん、で僕が多分一番そのメールとかでいただいた感想っていうのが、うん、やっぱり今回自粛でスイッチが買えなかった人っていうのが多かったみたいなんですよ。今もまだ抽選とかしてるみたいで、うんうんうん、正規の額で買うのっていうのはすごい大変っていう言われてたりもするんですけど、はいはいはい、自分プレイするのはどうせ買っても下手だったし、うん、あ、よかった、見れてやった気になれるっていうのはすごい言われるんで、うん、あ、なんか僕もね、はい、あのプロ野球スピリッツの配信してるって言ったじゃない、はい、なんでこんなコメントしてくんのかなっていうの結構ありますやっぱり。あ、まあ、どっちかというと僕はディスられる方が多いんですけど、はい、何も喋ってないんでね、うんうん、単純にプレーをタイトルで自慢してるっていう、大げさに書いてるだけなんですけど、はいはい、やっぱりそのこの人やれてないのかなとか、うん、例えば僕大して課金もしてないんですけど、うん、この人それ以上に課金できてない人なのかなっていう人が入れてくるのかなっていうなんかありますよね。なるほど、それはあるかもしれないです。やっぱりちょっとプレーしてない人も見てるっていうのが僕の中ではびっくりしたところですね。そうですよね、だから YouTube は見れるけどゲームはできないとか、もしかしたらお母さんに制限されてて、はいはい、そんなことあんのかな。でもまあほらゲームは今時でも相変わらずね1時間までとかあるでしょ。はい、ありますね、スマホといえども、うん、ね、それはやっぱり YouTube だったら見ていいっていう道理はあるのかな、どうなんだろう。テレビと同じ感覚、それは結構やっぱりママさんとかからはそういった意見はいただきます、うん、あ、それは課金がないからってこと。いや、ゲームだとやめ時がないっていうんですよ、うん、ただ動画だったらじゃあ次の動画終わったらねっていうので止められるみたいなんで、うん、ありがたいっていうお声はいただきました。なるほど、はい、あ、じゃあそこですね今までどうなんですか、その一番、まあ、正直これこ伸びていくなっていうゲーム、まあ、要は今平均的なのか、はい、特にこのゲームが今一番人気ですよと、その今チャオくんの中での、はい、どれが一番いいんですか。やっぱりあつ森じゃないですかね、集まれ動物の森だとは思いますね、はい、あつ森ってつけ目みたいなあの役なんですね、略で、ね、略称あつ森って言うんだ、はい、そうなんですよ。もうダメだ、俺三田製麺所にしか聞こえないわあ、そう、あつ森って言うんだね、集まれ動物の森は。そうです、そうです、はいはい、まあでも人口多いですよね、集まれ動物の森で。意外と結構大変なんですよ、うん、やってみると。あ、そうなんだ。これがなんで飽きちゃう人もいらっしゃるので、うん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 、ただしいろんなアップデートがあったりとか、うんうん、いろいろできることが増えていくんですよ、その月によって。はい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 、なんでやめちゃったけど、うん、続きは見たいみたいな方とかもいらっしゃるので。あ、だからやめちゃった人が先気になってこの先どうなっていくか見てるっていう。そうですね、そういった人口も多いと思います。やべえ、人間の視野わかんねえそうなんだ、なるほどね、はい、あ、役割果たしてんだな。じゃあ、まあ、いろんなゲームやってる中で1日今ゲームに使う時間、まあ、このこういう制作に使う時間っていうのは毎日かけてるんですか。基本的に毎日かけてますね。うーん、なるほど。で、基本的に毎日、これはなかなかのモチベーションですね。なかなかのモチベーションですねただやっぱりそのお声をいただくっていうのは嬉しいことなんで、うん、はい、まあ、続けていこうかなとは思うんですけど。うん、ファンですからね。そうですね。うん、なんかあれですか、チャオくんがオフ会とかをやったりすることって今後あるんですか。もちろんそれも考えてます。おー、でゲームの配信の方が、うん、まあ人が増えてきたら、うん、もちろん企画系も別のチャンネルを作ってやっていきたいとは思ってるので、うんうん、はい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 、はい、その辺もできたらいいなとは思ってます。まあ一個チャンネル立ち上がるとね、はい、誘導もしやすいですよね。そうですね、ノウハウも割と入ってきたとは思うので。おー、なるほど。
チャオくんが憧れているというか尊敬しているというなんか YouTuber さんっているんですか？そうですね、僕がもともとゲーム配信を始めるきっかけになったのが、うん、モコーさんっていう方がいらっしゃるんですけど、はい、まあ、100万人以上、まあ、登録者がいらっしゃる方なんですけど、少し過激で、はい、はい、まあ、失敗すると、うん、まあ、台をバンと叩いてしまうような方なんですけど、それがまた面白くて、よく見てますね。なるほど。結構男性向けではあるかもしれないです。あ、はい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 。なんか不思議ですね、本当ね。やっぱりこうコアなファンっていう時代になってるんでしょうね。それでも100万人いるんだもんね。そうなんですよ。あ、なるほど。そこは何ですか、一つの目標なんですか、それとも参考的なもんですか？そうですね、いずれはその方と一緒にプレーをしたいっていう夢はありますね。まだ数についての目標っていうのは、うん、そこまでは定めてはないんですけど。なるほどなるほどなるほど。ほうほうほう。チャオくんとしては、はい、このチャオくんゲームスが、はい、こう軌道に乗るというかですね、はいはい、まあこれは来たなというふうな段階の目標というか、うん、こう自分の中でのこうイメージってのあるんですか？まあ、10万人っていうところですかね。おお、なるほど。今登録者数は公表してる？公表はしてないんですけど、はい、なるほど。まあ、月に、うん、まあ、一応3桁ずつぐらいは増えていってる形ですね、うん、ほう、すごいじゃないですか。いい、頑張ってますいいですね。なんかでもね、なんか後発とはいえどもね、はい、今からでも始められるっていうことを、まあ、きちんと証明、ね、している段階ですもんね。そうですね、そこを一番売りにしてます、うん、やっぱり今からでも大丈夫っていう、僕は本当にやっぱポケモンとかの実況されてる方って、うんうんうん、昔から歴代全部のポケモンシリーズをやってるんですよ、うん、はいはいはい、でも僕はもうスイッチから入った新座もんなんで、うん、はい、それでもやっぱり世界ランクに行けるよっていう、そういったやり方を、うん、まあ提供しているじゃないですけど、はいはいはい、皆さんに共有したいなっていう思いは強いですね。おお、いいですね。はい。なんかね、こうそうやってハマってるっていうのがまたね、いいですね。はい、そのしっかりゲームに。いや、ゲームはもう1日8時間以上やっちゃいますね。ああ、そうですか、はい。なるほど。いやいやいや、でもそれまあ。これまあちょっとあれですけど、投資の世界あるじゃないですか、はい、株とか、はい、でもう億万長者になってる人ってもともとゲーム配信とかの人とか多いんですよね。あ、そうなんですか。はい、株式投資なんかやったことありますか、チャオ君？いや、ないですね。ないですか、はい、で僕もね、ちょっと株式投資去年から勉強してですね、はい、いろいろ本とかも読んだり自分でもちょっとやったりとかしてるんですけれども、はい、うん、例えばまあ元で50万とか100万から始めたその人が、はい、まあ、250億の資産を持っている人ってのがいるんですね今。ほう。でその元っていうのはもうゲーム配信なんです。ゲーム配信、はい、なので要はチャオ君、僕は話聞いてる限りで言うと、はい、非常に向いてると思います。お、億万長者になれる、投資家になれると思います、はい、それはなぜかというとですね、先ほど の船長の話も聞きましたけど、はい、同じことをそうやって同じことを全く繰り返しているはずなのに、はい、同じことじゃないという風な概念で見れるっていう、要は飽きないように続けられる、はい、楽しめるっていうことを作れるマインドを持ってるわけじゃないですか、はいはい、それ投資の世界でも同じで、はい、結局画面見ながら同じことを繰り返すわけですよね、はいはい、でもまあ細かい話で言うと銘柄がちょっと動いたりとか、うん、上がった下がったの世界じゃないですか、はい、だからそこの中で銘柄一つ一つな、まあ、もちろん会社があってドラマがあるわけなんですけど、はい、そこに対してなんていうんですか、一個一個多分変な新たな感情だったりとか、うん、まあなんですか、会社分析したりとかですね、はいはい、そういったことを地道にやってる人がうまくいってるんですよ基本的に。なるほど、はい、なのでそれをずっと続けていける人っていうのが、うん、まあ、億万長者になってるんですね、うん、なのでチャオくんが今そのゲームっていうものをその8時間やってるっていうのも、はい、子供じゃないわけですから。そうなんです大人でね、はい、8時間やっているというところで、ほぼ毎日のようにやっているというところ、3ヶ月もすでに続いてるわけじゃないですか、はい、3ヶ月続いたものがパンってやめるってことはまあないと思うんですよ。ないですね。なのでこれがもしうまくいくようであれば、おそらくですね、そっちのね、投資とかでね、うまくいってる人ってね、ゲーム感覚でやってるんですよ基本的に。
ゲーム感覚、ゲーム感覚です。あの現金を、うんうん、その250億持ってる人が、シスっていう人なんですけど、はい、まあ、ぜひ本があるんで、はい、読んでいただきたいんですが、あ、わかりました。あの本貸しますよ、持ってるんで。ぜひお願いします、うん、ちょっと読んでみます。もともとゲームの課金の金額ももうすごいですけどね。その代わり確か1億とか何千万とかそんなぐらいも課金してると思うんですけど。ゲームにですか？そうです、そうです。すごい、はい、あのもうでもう投資でパポンと儲けたらすぐ雀荘行っちゃうみたいな人なんですよ。ジェイコムの株で一回大儲けした人ですね。一回ミスがあったじゃないですか、ジェイコムの、はいはいはい、あの瞬間だ、はい、もう超儲けたっていう超有名な、その瞬間も画面見てたってことですね。は要は、はい、なのでそれもでも全てゲーム感覚であって、うんうん、シス以外にももう一人いるんで、名前忘れたかな。その人なんかももうなんか秋葉原のビルを例えばポンって1棟買っちゃったりとかするわけですよ、はいはい、でもその人なんかは基本現金を見ないっていうね。現金見ちゃうと現実になっちゃうからっていうので、はいはいはい、数字の上でしかやってないんですよ。だからデモと同じ感覚でやってるっていう。わ、すごいですね、はい、そういう感覚に多分ねやれれば、はい、あのゲーム感覚で、うん、あのそのお金の運用とかをやれば、うん、チャオ君は多分プレイヤーとしてはすごく伸びるんじゃないかなって気がします。うわー、はい、だそうです。皆さん聞きましたか？そうですよ。なので次にあの立ち上げるチャンネルは、そういう運用のチャンネル、はい、お金に絡むチャンネルって結構伸びてますから、はいはい、あのうちもそういう声の仕事させてもらってるので、うん、本のね要約のチャンネルがあるんですよ。本一冊を要約したものを、そうなんですね、そうアニメーションにして紹介するってやつがあるんですけど、はい、それがだいたい1冊分はだいたい15分以内ぐらいで紹介するんですけど、はい、最初いろんなジャンルの本だったんですよ。ほう、いろんなジャンルの本の紹介だったのが、はい、1回発注が止まったんですね。あ、でもこのチャンネルダメかなと思ったら3ヶ月経ったらまた発注来たんですよ、はい、で なぜかチャンネルの色が全部お金に変わってて、お金のテーマの本しか扱わなくなったの。はあ。そしたら再生回数は微量なんだけど、はい、チャンネル登録者数がもうすぐ何千人とかに増えてて、あ、すげえなと思って、お、なんかある意味なんかニッチなところ見つけたなみたいな。お金好きですねみんなね。いや、お金、そうです。だからお金に関わることに関しては好きみたいですね。あ、なるほど。それになったら、まあ、結局伸びてきたっていうところで活路を見出したんでしょうね。だからぜひチャオ君が始めて、それもゲーム感覚でやるんだよみたいな。そうですね、そういうのも面白いかもしれないですね、うん、そうですね、それはまあ一つの、まあ、アイデアではありますけども、はいはい、まあ、僕は今チャオ君の性格を聞いた感じだと、うんうん、そんな方が向いてるから、ちなみに僕は向いてないっていうことですね、はい、チャレンジしてますし、うん、残り1万円にしか全財産なんつうの、1万円になった時に、うん、投資で1万円を増やすっていうところの準備だけはしてるんですよ。ほうほうほう。デポジットだけ今してあって、はいはい、やれる準備とやるノウハウの勉強だけはしてあるんですけど、うん、そこに行かないんですよね。だから働いて稼ぐって方にまた行ってしまうっていうね、うん、あーなんかなっていう、まあ、それも世の通りなんですよね、まあ、世の通りなんですよ。これがまあでも向き不向きもあるんですよね、うんうん、やっぱじっとしてられないっていうのがやっぱりどうしても、はいはい。なんで、まあ、僕もじっとしてられないタイプですけどね。ずいぶんじっとしてると思いますよ。この3ヶ月間もね。そうですね、よく飽きずにやってるなとは思うんですけど、はい、うん、これでも一つのゲームに特化しないということに関しては何か理由はあるんですか？そうですね、うん、やっぱり飽きが来ちゃうっていうのもあると思うんですけど、はいはいはい、はい、いろいろやりたいんですよね。楽しむことが好きなんで。ああ、なるほどなるほど。いろいろ手をつけちゃうんですよね。昔からあるゲームじゃないですか、マリオとかマリオカードとかも、はいはい、これは昔からやってるんですか？そのなんか特に昔もっと全然違うマニアックなことをゲームハマってたんだけどとか、まあそれが今になってこれをやってるとかっていうよりも、昔からこの同じようなジャンルのことやってるんですか？あつ森以外は昔からやってましたね。ほーで、はい、ちょっとマリオのね、あれスーパーマリオでしたっけ、この前ちょっとスーパーマリオですね、動画見させていただいたのは、はいはい、あれはスーパーマリオで、あ、なんか今スーパーマリオ何コース自分で作れんの？そうなんですよ。それを世界中の人とシェアできるっていう話。シェアできるんで、世界中の方が作ったコースをプレイできるんですよ、うん、うわー。だから僕はやっぱり YouTuber で言ったらヒカキンさんとか、うん、そういった東海オンエアさんとか、うん、そういった方が作ったコースをプレイしてみたりとか、うん、なるほど。やっぱ芸能人の方とかも作られてたりするんで、うん、なるほど。そういった面は面白いかもしれないですね。あれなんですか、例えばそれタイトルにヒカキンが作ったコース
をやってみたいなみたいなの入ってるんですか？入ってます。やっぱ入った方が再生伸びるでしょ。そうですね。ただやっぱ母数が多すぎるので、うん、おすすめとかには表示されなかったりするんで、そこまではまだ変わらないかもしれないですね。ああ、そうですか。はい、なるほど。ちなみにやっぱりタイトルっていうのは結構勉強された？勉強ではないんですけど、うん、昔からユーモアあふれるような作文のタイトルを書いてたタイプなので、うん、ああいいですね。そこは苦労しなかったかもしれないです。ああそれはいいですね。はい、じゃあ物書きもできるタイプなんですね。物書きのがいいですね。おお、いいですね。まあ、タイトルがやっぱり結構僕は非常に重要だと思ってるので、うんうん、まあ、サムネもすごい大事だとは思うんですけども、タイトルってやっぱり降りてくる感じですか？そうですね。なんて言うんだろうな、うん、結構、うん、でもそれでもゲームの中に寄せようと僕はしちゃいますね。それはどういうことですか？例えば内容、そのゲームの中でやったこと？そうです。話したことであったり、うんうんうん、そこの、まあ、印象に残ったシーンをタイトルにするようにはしてます。結構やっぱり中身が違うっていう YouTuber さんって多いみたいなんですけど、うんうん、まあ、見られるためじゃないですけど、はいはいはい、僕は結構その中で一番印象に残ったことをタイトルにしてますね。なるほど。印象に残ったことね、はい、あとは分かりやすくです。なるほど。イベントをやるんであればそのイベントについてとか、そこまでひねってはないかもしれないです。はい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 、はい、あ、なるほどね。ただマリオは特にイベントとかはないので、うん、その中で起こった出来事、話したことでこれを聞いてほしいっていうことをタイトルにしてたりしますね、うん、なるほどなるほど、はい、あ、そうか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 、なるほどですね、うん、お、今んとこそれでこう爆当たりしたなみたいなのあります？なんかこうこのタイトル良かったなみたいな。タイトル良かったっていうか、僕が一応メインでおすすめしてる動画が、うんうん、あの集まれ動物の森で、うん、そのディズニーキャスト時代の話をしながらミッキーの形の池を作るっていう動画を、うんうん、作らせてもらったんですけど、はいはい、元ディズニーキャスト監修ミッキーの池作り方集まれたのもいいね。はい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 、そこにサムネの中に夢とかそういった言葉が入ってると思うんですけど、うん、希望で、うんうんうん、後々見た時に、うん、結構夢とか幸せで検索して来られる方が多かったです。へー、そこはちょっとびっくりしました。ほー、だからやっぱりみんな幸せになりたいんだなっていう。ちなみにチャオくんは今幸せなんですか？もちろんです。お、幸せになるために頑張ってるって感じですね。あ、幸せになるため、はい、現状は幸せ、現状ももちろん幸せです。お、チャオくんにとって幸せの価値観ってのはどんな感じなんですか？価値観ですか？幸せとは何で、定義というか、定義、まあでも自分が幸せだと思ったらそれが幸せなんじゃないですかね、うん、あ、まあそれはほら瞬間的な幸せと全体的な幸せってあるじゃないですか、うん、はいはいはい、それは何、今も全体的にも幸せでありつつ瞬間的な幸せでもあるという感じですか、うん、これ難しいんですけど、あの多分不幸になるように生きてる人っていないと思うんですよ、うん、みんな幸せになるように生きてて、はい、だから幸せになってなかったら多分その選択って間違いなんじゃないかなって思っちゃうんですよ、うん、今現状で自分が幸せじゃなかったら、うん、今まで自分がしてきたことはまた違うんじゃないかなと思って、うん、そこは軌道修正しちゃうタイプですね、はい、まあ言うなればストレスをためないってことですか、それは。あ、それはあるかもしれないです。あ、まあそうですよね。だからストレスをためる生き方って、うん、はい、結局そういうことになってきますよね。幸せじゃないというか、うん、なんか誰かの幸せのために自己犠牲を払ってること、それが幸せだと思ってた時もあったりとか、はいはい、でもそれがあれ突然気づくとこれは違ってたみたいな、はい、まあそんなこともありますが、うん、ね、こんな感じでですね、はい、お時間もあっという間なんですけれども。そうなんですね、早いですね、はい、そんなもんなんですよ。あとですね2分ぐらいしかなくて、あら、はい、でまあこれね沖縄の方で聞いていただいてるものがメインなんですけども、はい、まあね、時間帯土曜日9時からやってまして、うん、9時55分までねやってるんですが、まあできればこのアーカイブね YouTube でもね流させてもらおうかなと思うんですけども、はい、ありがとうございます。こういうもんチャンネルの方で、はい、はい、でどうですか、こう今から YouTuber おすすめできるチャオくんなんかありますか、こう始めてみたいけどなーみたいなところをなんか後押ししてくれるようなメッセージをもらえるとありがたいんですが。 YouTube を始めるですか？ YouTuber を始める、まあ例えば40歳だぜ俺みたいな、もう無理だぜみたいな、うんうん、
人がいたとしたら、したらどうですか。いやこれ僕、うん、YouTube を始めてから、うん、いろんなチャンネルをやっぱり、まあ、サムネの勉強であったり、はい、あのなんていうんですかね、テロップの入れ方を、はい、やっぱ勉強したいと思って見るんですけ ど、 なるほど、これ面白いです。なんか本当ただ単に、まあ、キャンプだけの動画の方もいらっしゃれば、うん、本当に今タクシーを運転してますよっていう、うん、お仕事中の雰囲気であったり、あのただ単にサラリーマンの方が家に帰ってきてそのテレビを見てる姿を横から撮ってるっていうチャンネルの方とかもいらっしゃったりするんですよ。もう無限ですね、可能性は。無限です、可能性は。なるほど。じゃあまず YouTube を見ろと。とにかくそうです、ね、YouTube を見てやり方を学ぶこともできるからと。そうです、とにかく何でもできます。そうですね、はい、で頑張ってその仲間が増えていけばそれでお金にもなると。はい、そういうことです皆さん。これがねチャオくんの、ゲーム、チャオくんゲームス YouTube ね、ぜひ皆さん、チャンネル登録をお願いします。お願いします。皆さんに勇気とね元気を与えるチャンネルですんで、今後ともチェックしてください。で今日はね、じゃあチャオくんゲームス、チャオくんがですねゲストで来てくれました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、また来てくださいね。はい、ぜひお願いします。ではまた来週聞いてください。恋バンチャンネルでした。